皆さん、こんにちは。日本語ポッドキャストのリュウと申します。日本語を勉強するのって大変ですよね。今日は日本語の学習をより楽にするためのアイディアを5つ紹介しようと思います。もっと楽に、そしてより効率的な方法で日本語の上達スピードを上げていきましょう。まず一つ目は、学習する内容をルーティン化させることです。毎日今日は何から始めようか、何分やろうかと考えるだけで、脳のエネルギーは消耗します。例えば、学習の順番を完全に固定してみましょう。まず最初の10分間で単語を学習する。そして次に20分間文法を学習する。そして最後の10分間でシャドーイングをする。このように毎回学習のメニューを決めることで、学習に着手する際の心理的な負担を減らすことができます。また、その時間の中で何を学習するのかが事前に決められているとさらにいいでしょう。二つ目は、勉強を始めるまでのハードルをなくすということです。先ほどは何を学習するかを事前に決めておくというアイデアでしたが、これも少し似たアイデアです。勉強に取り組み始めようとする時間が一番心理的なエネルギーを使うんですね。だからこそ朝起きたら単語を勉強する、夜寝る前に文法の勉強をする、などといつどこで何を勉強するかを決めておくことで、勉強に取り組むまでの心理的なハードルを低くすることができます。そこでおすすめなのは、皆さんスマホやパソコンを使って日本語を勉強している人が多いかと思いますが、ホーム画面に学習アプリや勉強に使っている教材のソフトなどを配置しておきましょう。そしてパソコンやスマホを起動したら、すぐに学習に取り掛かるようにしておきましょう。日本語学習を楽にするアイデアの3つ目は、教材を絞り込むことです。皆さん参考書を買いすぎて、どれを使えばいいかわからないと悩んだことはありませんか？また、いろんな日本語学習アプリを入れすぎて、どのアプリを使えばいいかわからないと迷ったことはありませんか？参考書や学習アプリが多すぎると、どれをやればいいのかと迷い、学習自体が後回しになってしまいます。だから、どの教材を使うのか、事前に決めておくことが大切です。例えば、単語を勉強するときは、このアプリだけを使う。または、この単語帳だけを使う。文法を勉強するときは、この参考書だけを使う。などのように教材を絞り込んで、悩む余地をなくしましょう。そして、ここまでやったら完了という基準を明確にしておくことも大切です。単語帳を2ページ進めたら終わり。アプリでここまでやったら終わり。というふうに目標を決めておくことで、より効率的に学習することができます。日本語学習を楽にするアイデアの4つ目は、学習したことを整理する作業を機械に任せてしまうということです。皆さん学習したことをノートにまとめたり、メモ帳に整理したりするのに時間をかけすぎていませんか？学習したことを整理したり、思い出す作業は、すべて機械に任せてしまいましょう。例えば暗記などのアプリでは、
忘却曲線に基づいて今日復習するべきカードをシステムが自動で提示してくれます。なので何を復習するかを考える必要がなくなります。また他の日本語学習アプリでも間違えた問題を自動でまとめる機能がついたものもありますよね。紙の参考書だと間違えたページに付箋を貼って後から探して解き直すという作業が発生しますが、デジタルツールを使うことでこの流れを自動化できます。学習したことを思い出したり整理したりする作業はアプリやツールのアルゴリズムに丸投げしてしまいましょう。日本語学習を楽にする5つ目のアイデアは、学習記録を保存してモチベーションを維持することです。今日どれくらい学習したのか、自分は成長できているのか、頭だけで振り返ろうとすると疲れてしまいますよね。そういう時は自分の学習記録を保存してみましょう。例えばタイマーアプリなどを使い、学習時間を記録しておくとモチベーションを維持できます。またアプリなどのデジタル教材を使い、いつ何を勉強したか記録をつけるのもいいでしょう。カレンダーで学習記録をつけるのも素晴らしいアイデアだと思います。日々の学習リストを作り、できたらチェックを入れるのもおすすめの方法です。いかがだったでしょうか。今日は日本語の学習を楽にする5つのアイデアを紹介しました。学習をシステム化することで、やる気に頼らずハードルを下げられます。まずは試しやすいものを一つ選んでやってみてください。最初から完璧を目指さず、暗記などのアプリに復習時期を任せるのもおすすめです。どれだけ楽に学習できるかという視点で工夫してみてください。今日も最後までご視聴いただきありがとうございました。チャンネル登録と高評価が大変励みになっています。また次回の動画でお会いしましょう。